はい、皆さんこんにちは。今日紹介するトミカはこちら、アバルト124ラリー非売品バージョンです。これは抽選で3000台の限定版だね。はい、しっかり見ていきます。まずは限定バージョンはカラーリングがブルーのメタリックだね。でボディ自体はちょっとツヤのあるタイプになってます。正面から見ると初回特別仕様と作りは一緒かな。うん、でも結構細かな感じの作りになってます。でボンネットのところはサソリのマークだね。で横から見るとこんな感じになってます。で後ろの方はこんな感じだね。でトランクのところにはまたサソリのマークだね。で反対側はこんな感じです。でルーフのところがクローズドタイプだね。でタイヤはサスペンションがついてます。でタイヤのホイールの部分のこのリブの部分がホワイトになってるね。で裏の方はアバルト124スパイダーナンバー21の2016年の車種だね。であとステッカーがついてます。でこのステッカーは結構細かいから貼るのやめとこうかな。で以前発売された初回特別仕様と比べてみるとボディカラーの違いだね。初回特別仕様はレッドの艶消しマットな感じになってるね。でイエローのラインは同じなのかな。でステッカーはまだ貼ってないけどステッカーのデザインも同じになってます。で以前発売された初回特別仕様と通常版を並べてみました。非売品バージョンと初回特別仕様はラリー仕様になってて、通常版はこれはルーフが外れるオープンカータイプだったよね。で裏のシャーシの部分を比べてみると3台とも同じデザインだね。はい、箱の方も見ていきます。正面のパッケージは限定バージョンのカラーリングの写真になってるね。で横とはこんな感じだね。サソリのマークが入ってるね。で裏の方はリーダーさんのスタンプが押されてるね。で2017年の非売品って書いてあるよね。はい、こんな感じで3台並べてみました。でこっちのホワイトとブラックが通常版になってます。で初回特別仕様で今回の非売品バージョンだね。こうやって3台比べてみたら個人的にはこのブルーが一番好きかな。で今回紹介したこの非売品バージョンは3000台限定だね。抽選で3000台ってなってたよね。でもこれはメルカリで買ってます。だいたい4000円ぐらいだったのかな。で今この非売品のモデルを手に入れようとしたらオークションだね。ヤフオクとかメルカリだね。だいたい今でも4000円から5000円ぐらいで取引されてるみたいです。でこの非売品バージョンもだいぶ前に手に入れてたけどね、開封するの忘れてました。またレアなトミカ紹介していきたいと思います。じゃあ今日もおしまいです。またチャンネル登録の方お願いします。バイバーイ。